أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلا تنصروه وقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم गुज़श्ता खुतबे में 前回の説教では、ハズラット・アブバカルについてのサオルの洞窟での事件に言及されていました。敵がサオルの洞窟まで着いたことについて、聖コランのこの説で神がこのように述べています。この翻訳は次の通りです。たとえあなたたちが彼、つまり人を助けなくても、アッラはすでに不信者たちが彼を追放したとき、両者のうちの一人として彼を助けたのです。その時、彼らは二人で洞窟にいて、彼は同僚に向かってこう言った。悲しんではいけない。アッラは確かに私たちと一緒にいる。したがって、アッラは彼にその安心を下したまい、あなたたちには見えない軍勢を持って彼を強化し、不信した人々の言葉を癒しめたのです。しかし、アッラの御言葉こそが思考なり、そしてアッラは威力にして検鉄に増します。これが聖コランにおけるソウルの洞窟での事件についての叙述です。メッカの不信者たちが洞窟の入り口に立って話していたので、ハズラット・アブバカルは彼らの話を聞いて、聖預言者がここで捕まえたならば、どうなるかを恐れていました。イスラム全体がまるでこの祝福された存在に頼っていたかのようでした。聖預言者のためのその心配を彼が見たときに、つまり聖なる彼がハズラット・アブバカルが心配しているのを見たとき、聖預言者はこう言いました。ラータフザン、インナッラハマアナ。すなわち、アブバカルよ、悲しんではいけない。確かに神は私たちと一緒にいると。それらの人々が聖預言者を追いかけて、ソウルの洞窟の山の近くに到達したとき、探検家はこの次に彼ら二人がどこに足を置いたか見つからないのだと言いました。そして彼らがソウルの洞窟の近くに来たとき、探検家はこう言いました。神に誓って言います。あなたたちが探しているものはこの先に進んでいないと。その探偵が洞窟の入り口でそのすべてのことを話したとき、誰かが洞窟の中を覗いてみるように頼
読んだが、ウマイヤビン・カルフは苦々しくて軽率にこう答えた。私はムハンマド・サララルサラムが生まれる前からその網と木々をここで見てきているので、あなたたちの頭がおかしくなったのですか？彼はここにいる可能性がないので、ここを去って他のどこかで探すべきだと。したがって、このように言いながら、それらの人々はそこから戻ってきました。ハズラト・ミルザ・ベシール・アマドさんは、クレーシュによる発表と聖預言者が追いかけられたことについて、シーラット・ハタムン・ナビーの中で次のように述べています。彼らは、ムハンマドを生きたままであれ、死んだままであれ、捕まえてくる人には、100頭のラクダが向かわれると、公に発表しました。したがって多くの人が報酬を求めてメッカの四方八方に出てきました。クレーシュの首長たち自身も追跡しながら彼を追いかけ、まさにソウルの洞窟の入り口に到達しました。ここに到達して探偵は彼らに、痕跡がこの杉に続かないので、ムハンマド・サララルサラムがこの近くのどこかに隠れているか、あるいは空に飛んでいたのだと言いました。ある人は、誰かがこの洞窟の中も覗いてみてくださいと言ったが、もう一人はこう答えました。それは自衛に反することなので、誰かがこんな洞窟に隠れることができるでしょうか？これが非常に暗くて危険な場所であるのを私たちがいつも見てきたのだと。そしてまた、聖なる彼が洞窟に入った後、洞窟の入り口の前の木が雲の巣で覆われ、ちょうど入り口の前の枝に鳩が巣を作って卵を産んだという伝説もあります。ハズラト・ミルザ・バシール・アマドさんの見解によれば、この伝説が弱いものですが、このように起こった場合、それは不思議なことではありません。つまり、伝説は弱いですが、そのようなことは不思議ではありません。なぜならば、場合には、雲が数分の間に広範囲で巣を広げ、そしてまた、鳩が巣を作って産卵するのに、それほど時間がかからないからです。ですから、神が自分の人を守るために、そのようにさせたならば、それは決してありえないことではありません。むしろ、そのような時間の観点から、それがかなり考えられるのです。とにかく、クレーシュの誰も前に進まず、すべての人がそこから戻っていきました。次に彼は述べます。伝説によれば、クレーシュが彼の足が洞窟の中から見え、声が聞こえていたほど近くに来ていました。その時、ハズラト・アブバカルは心配していたが、彼は聖預言者に小さな声でこう申し上げました。聖なる預言者よ、クレーシュが彼らの足が見えているほど近くに来ているので、彼らが少し前に来て覗いてみれば、彼らは私たちを見ることができると。聖なる彼は答えた。ラータハザン、インナラハマーナ。つまり、全然心配しないでください。神は私たちと一緒にいます。そしてまた言いました。ワマーザンノカヤアババク、ベイスネネ、アッラホサリソホマ。つまり、アブバカリよ。3番目として、アッラーが彼らに伴っている2人について、あなたはどう思いますかと。別の伝説によれば、クレーシュが洞窟の入り口の近くに来たとき、ハズラト・アブバカルは非常に動揺していました。聖預言者が彼の心配を見たとき、心配することは何もないと言いながら彼を安心させた。そこで、ハズラト・アブバカルは非常に感激した声でこう申し上げました。インコティルト、ファアナラジョロンワヒド、ワインコティルタアンタ、ハラカティルウンマ。つまり、聖なる預言者よ。もし私が死んだならば、私はただ一人の命に過ぎないが、もしあなたが害されたならば、まるでウンマ全体が滅びてしまったかのようでしょう。神をお守りください。そこで聖なる彼は神よりの啓示によって次の言葉を言いました。ラータハザン、インナラハマーナ、すなわちアブバカリよ。全然心配しないでください。なぜならば、神が私たちに伴っていて、私たち二人も彼によって保護されているからだと。つまり、あなたは私だけのことを心配しており、自分の忠実さのために、あなたは自分自身の命に対して心配していないが、神は今、私を保護しているだけでなく、むしろ彼はあなたも保護しており、彼は私たち二人も敵の悪から守ってくれるだろうと。これはシーラト・ハタムン・ナビインの参照であり、ハズラト・ムスレヘ・マウドはある箇所でこの詳細を次のように述べています。聖預言者が神によ
よって移住することを命じられたとき、聖なる彼はハズラト・アブバカルを一緒に連れて、メッカから6、7マイルの距離にあるソールの山に向かって行き、その山の頂上にある洞窟の中に隠れました。朝、不信者たちは聖なる彼が自分の家にいなく、あらゆる種類の警備にもかかわらず、聖預言者ムハンマドが成功に出て行ったことを見たとき、彼らはすぐに彼を探すために出ました。そして彼らは足跡をよく認識することができるメッカの最高の探検家の数人を一緒に連れていたので、彼らはその人々をソールの山まで導いてきました。そして彼らは聖預言者ムハンマドの足跡はここまでだけであり、この次はどんな足跡も見つからないと言いました。当時、敵が洞窟の真ん前に立っていた状態であり、そして洞窟の入り口が中を覗けないほど狭くではなく、むしろ大きな入り口の洞窟だったので、簡単にその中を覗いて誰かが中にいるかどうかを知ることができたはずです。しかし、このような状況の中でさえ、聖預言者は何の恐れも抱かず、むしろ聖なる彼の神聖な力によって、ハズラト・アブバカルの心も強くなり、彼はモーゼの仲間のように私たちが捕まったと言わなかったのです。むしろ彼が何かを言ったとしたら、それは聖なる預言者よ、敵が非常に近づいているので、彼が少しでも目を下げて見る場合、私たちを見ることができるということでした。しかし、聖預言者はこう答えました。ウスクトやアババクリン、イスナーニッラホサリソフマ、アブバカリよ、静かにしていてください。今私たちは2人だけではなく、むしろ神も3番目として私たちと一緒にいるので、彼らはどうして私たちを見ることができるでしょうかと、従ってそのように起こりました。敵が洞窟の真ん前に来ていたのに、彼は前に進んで中を覗いて見ることができず、つぶやいたり、タバコと言ったりしながらそこから戻っていきました。とにかくこの事件の別の側面は次のようにあります。つまりモーゼの仲間たちは動揺して、モーゼよ、私たちが捕まったと言ったのです。彼らはまるでモーゼも自分たちと一緒に含み、私たち全員が今ファラオによって捕まっただろうと思ったかのようです。しかし、聖預言者ムハンマドの信頼が聖なる彼の仲間にもそのような影響を与えたので、彼の口からも私たちが捕まったという言葉が出なかったのです。彼が何かを言ったとしたら、それは敵が非常に近くに来ているので、彼が私たちを見たければ見ることができるということだけでした。しかし、聖預言者ムハンマドがその妄想さえ容認せず、こう言いました。そのような思いもしないでください。私たちは今2人だけではなく、むしろもう一つの存在も私たちと一緒にいます。そしてそれは私たちの神であると、ハズラト・ムスレヘ・マウドは別の箇所で次のように述べています。メッカの人々が聖預言者に対して極度の残虐行為を犯し始め、彼らのために宗教の布教が妨げられるようになったとき、アッラーは彼にメッカを去っていくように命じました。ハズラト・アブバカルもまた聖なる彼と一緒にメッカを去っていくことに同意しました。これ以前彼が何度も行くように言われたが、彼は聖預言者を離れていくことを受け入れていませんでした。聖預言者が去っていくときに、彼はハズラト・アブバカルも一緒に連れていました。彼が夜に出発したとき、ある場所でハズラト・ムスレマウドは述べます。私も巡礼に行ったとき、その場所を見たことがあって、それは普通の洞窟であり、入り口が2、3ヤード広いでしょう。彼はその中に入って泊まりました。メッカの人々は彼が去っていったことに気がついたとき、彼らは彼を追いかけた。アラブでは非常に熟練した探検家がいたので、彼らの助けを借りて追いかけていた人々は、ちょうど聖預言者とハズラト・アブバカルがいた場所に到達しました。洞窟の入り口にはいくつかの茂みが生えていて、それらの枝がお互いに絡み合っていました。彼らが枝を取り除いて中を覗いてみたならば、聖預言者とハズラト・アブバカルが座っているのを見たことができたでしょう。探偵がそこに着いたとき、彼らが空に登っていったか、それともここにいるか、この次に進んでいないと言いました。その時がどれほど深刻な時刻であったかを想像してみてください。その時、ハズラト・アブバカルは心配したが、それは自分のためではなく、むしろ聖預言者のためでした。その時、聖預言者はこう言いました。ラー
タハザンインナッラハマーナ。つまり、なぜ心配していますか？神が私たちと一緒なのだと。聖預言者が自分の存在の中で神を見ていなかったならば、こんなに危険な時に動揺しないということをどうしてできたはずですか？最も強力で大胆な人でさえ敵が真ん前に現れた時心配します。しかし敵が聖預言者の真ん前に立っており、そしてその敵もまた13年もの間彼の命を奪おうとしており、そして探偵が彼が空に飛んでいったか、それともここに座っており、この場所から次に進んでいないと言っていたその時に、聖預言者はラータザンインナラハマーナと言ったのです。すなわち神が私たちと一緒にいるので、あなたが恐れる必要はありませんと。聖預言者がそのように言ったのは、彼の神への認識のためだけでした。彼は自分の存在の中で神を見ており、自分が殺されたことによって神への認識が破滅されるので、誰も私を殺害することができないということを理解していました。ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。私たちの聖なる預言者がメディナへ移住した時に、ハズラト・アブバカルだけを選んだことと同様に、聖なるイエスも自分の道連れとして一人の者、つまりドーマを選びました。なぜならば、ローマ帝国が聖なるイエスを反逆者と宣言し、ピラトもまた聖なるイエスを裏で支持していたため、同じ犯罪でシーザーの命令によって殺されたからです。そしてまた彼の妻も聖なるイエスの信奉者でした。したがって聖なるイエスがいかなるキャラバンも一緒に連れずにその国から密かに出なければならなかったので、彼はこの旅で弟子のドーマだけに同行しました。同様に私たちの聖預言者もメディナへの旅でアブバカルだけに同行しました。そして私たちの聖預言者の他のサハバたちが異なった道を通して聖預言者のもとに行ったことと同様に、聖なるイエスの弟子たちも異なったルートで異なった時刻に聖なるイエスのもとに着いたのです。そしてまた別の箇所でハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べます。ハズラト・アブバカル・シッディークの誠実さは聖預言者が包囲されたその困難な時に明らかになりました。一部の不信者たちが彼を追放する意見を持っていたが、真の目標と本来の意見は彼の殺害でした。そのような状況で、ハズラト・アブバカル・シッディークによって示された彼の誠実と忠実の例は永遠に模範として残るでしょう。この困難の時における聖預言者のこの選択こそは、ハズラト・アブバカルの誠実さと高い忠誠心の大きな証拠です。同じように聖預言者の選択がありました。その時、ハズラト・アリを含む70人か80人のサハバが彼のもとにいましたが、聖預言者は自分が同行するために彼らのすべての中からハズラト・アブバカル・シッディークを選びました。その中にどのような秘密があるでしょうか？事実は聖預言者が神の目を通して見ており、彼の理解力は神によって与えられたものであったということです。したがって神はハズラト・アブバカル・シッディークがこの仕事のために最もふさわしくて適切であるということを幻影や啓示によって聖預言者に教えたのです。アブバカルがこの困難な時に彼に同行しました。それは深刻な試練の時でした。聖なるイエスにこのような時が来た時、彼の弟子たちが彼を離れて逃げ出し、彼らの一人が呪ったこともあります。しかし、敬虔なサハバの誰もが完全な忠誠心の例を示しました。とにかく、ハズラト・アブバカルは聖なる彼を完全にサポートし、彼はソウルの洞窟と呼ばれている洞窟の中に行って隠れました。聖なる彼を迫害することを計画していた邪悪な不信者たちは追求しながらその洞窟まで到達しました。ハズラト・アブバカル・シッディークは彼らがまさに身近に来ているので、誰かがちょっとでも下を覗いてみた場合、彼は見ることができ、私たちが捕まるだろうと申し上げました。その時、聖なる彼はこう答えた。ラータフザン、インナラハマーナ。すなわち、全然悲しまないでください。神が私たちと一緒にいるのだと、この言葉を考えてみてください。聖預言者はハズラト・アブバカル・シッディークを自分自身に加えて、インナラハマーナと言ったのです。マーナには彼ら二人も含まれています。すなわち、神はあなたと私と一緒にいます。神は一方の
レベルに聖預言者を置き、もう一方のレベルにハズラット・シッディークを置いたのです。その時、両者が試練を抱えています。なぜならば、それこそはイスラムの基盤が築かれようとしている、あるいは終わろうとしている時点であるからです。敵が洞窟のそばにいて、様々な意見があります。足跡がここまで来て終わるので、洞窟を検索するべきだと言っている人もいるが、彼らの一部の人は、雲が巣を作っており、鳩が卵を産んだので、どうして人がここを通り抜けられるかと言っています。そのような話の音が仲間で聞こえていて、聖なる彼がはっきりとそれらを聞いていました。敵は滅ぼしたい状態になり、熱狂的に進んできたのですが、聖なる彼の最高の勇気をご覧ください。敵が真ん前にいるのに、聖なる彼は自分の誠実な仲間であるシッディークに向かって、ラータハザン、インナッラハ、マーナと言っているのです。これらの言葉は、聖なる彼が口でそれを言ったことをはっきりと示しています。なぜならば、これらは声を出すことによるものであり、手振りでできないものだからです。外では敵が協議しているのに、中ではしもべとマスターが話をしているのです。敵に声が聞こえることも気にしていないのです。これは神への完璧な信仰心と認識の証拠であり、神よりの約束に完全に頼っていることなのです。聖預言者の勇気を示すために、この実例だけが十分であります。ハズラット・マシーヘ・マウドは別の箇所で次のように述べます。神は自分の高潔な預言者を保護するために次のような奇跡を示した。つまり、敵が聖預言者が隠れていた洞窟まで到達したにもかかわらず、彼らは聖預言者を見ることができなかった。なぜならば、神が鳩のペアを送り、それらは同じ夜に洞窟の入り口に巣を作って卵を産んだからです。同様に神の命令によって雲がその洞窟の上に巣を作ったので、反対者たちがそれによって騙され失敗して戻りました。そしてまた伝説によれば、前から決まっていたプログラムに従って、ハズラット・アブバカルの有望な息子のハズラット・アブドゥッラビン・アブバカルは夜に洞窟に来て、一日中のメッカのすべてのニュースを伝えて指示を受けてから、まるで彼がメッカで夜を過ごしたかのように早朝にメッカへ戻っていました。同時にアーミル・ビン・フォヘラの知性があって、彼は夜に搾乳するヤギのミルクを渡した後、帰りながらハズラット・アブドゥッラビン・アブバカルの足跡が消されるような方法でヤギの群れを連れ戻していました。一部の伝記作家は、ハズラット・アスマーが毎日食事を持ってきたことを述べているが、これは考えられないものです。このような危険な状態の中で、一人の女性が毎日そこを訪問することは、秘密を明かすことに等しいという一部の人々の意見は正確であります。そしてまた、アブドゥッラビン・アブバカルが毎日訪問していたので、その場合、ハズラット・アスマーが食事を持ってくる必要はどうしてあったでしょうか。いずれにせよ、アッラーは最もよく知っておられるが、このようにして3日間過ごしました。メッカの人々が近くの場所の検索を終えて失敗したとき、彼らは総合協議によって大きな報酬を発表するために周囲の集落に布告者を送り、彼らはムハンマド・サララルサラムを生きたままであれ死んだままであれ捕まえてくる人に100頭のラクダの報酬が与えられると発表していました。そのような大きな報酬の誘惑に負けて、多くの人々が改めて聖預言者を探し始めました。一方、3日間完了した時、アブドゥッラビン・ウラケズは約束に従ってラクダを連れてきました。サヒブハリでのある伝説によれば、彼が3日後、朝にラクダを連れてくるように約束が結ばれていたと述べられています。この伝説は、ソールの洞窟からメディナへの旅が朝に始まったという印象を与えているが、同じブハリの別の伝説によれば、旅が夜に始まったという解説が述べられています。したがって、ハズラット・ミルザ・ベシール・アマドさんは、アブドゥッラビン・オラカズに言及しながら、聖預言者とハズラット・アブバカルが自分のラクダをあらかじめ彼に引き渡し、3つの夜の後、3日目の朝にラクダを連れてソールの洞窟に来るように忠告しておいたのだと述べています。
したがって彼は決まった通りにそこに着きました。これはブハリによる有名な伝説ですが、歴史家たちは聖預言者が夜に出発したと述べています。そしてまたこれがブハリ自身の別の伝説によって確認されています。そして聖なる彼が夜に出発したということがより自然的でもあります。聖預言者はラビウル・アバル月1日月曜日の夜に洞窟から出て出発しました。イブネ・サードによれば彼はラビウル・アバル月4日月曜日の夜洞窟から出発したと述べられています。前者のはタリフル・ハミスによる伝説です。サヒ・ブハリの解説者であるアラマ・イブネ・ハジャル・アスカラニはイマーム・ハキムが次のように語ったと述べています。つまり聖預言者がメッカから出発したのは月曜日であり、そしてメディナに入ったのも月曜日だったという絶え間ない意見があります。ただし、モハンマド・ビン・ムーサ・ハワルザミを除いて、彼は聖預言者が木曜日にメッカから出発したと述べたのです。アラマ・イブネ・ハジャルはこれらの伝説に適合しながら、聖預言者が木曜日にメッカから出発し、金土日の3つの夜、洞窟に泊まってから月曜日の夜にメディナへ出発したと述べています。聖預言者がカスワと呼ばれるラクダに乗り、ハジラト・アブバカルがアミル・ビン・フォヘラを自分と一緒に自分のラクダに乗せ、そしてオレカズは自分のラクダに乗った。ハジラト・アブバカルは家で5000から6000デルハムの総資本があったので、彼はそれも一緒に持ちました。一部の伝説によれば、アミル・ビン・フォヘラとハジラト・アスマーがヤギのロースト肉を組んだ食事を持ってきたが、そこに着いてから食事と水袋を包むための布などがないことに気づいたので、ハズラト・アスマーは自分のネタをほどき、それを2枚の部分に分けて、1枚で食事を、そしてもう1枚で水袋の口を結んだ。聖預言者はハズラト・アスマーに天国の中で2枚のネタがもらえる朗報を与えてから、彼らすべての人を見送った。そして次の祈りを唱えながら旅を始めました。アッラフンマスハブニフィサファリ、ワクルフニフィアhli、すなわち神よ、私の旅において私と一緒になり、私の家族にとって私の代理になりたまえ。前に語られたように、ネタークで食事を進む事件がハズラト・アブバカルの家から出発している時に起こったが、とにかくここにもそれに言及されています。歴史上これが2回言及されています。一部の人によれば、聖預言者が移住するためにハズラト・アブバカルの家からサオルの洞窟に向かって出発していた時であり、そして一部の見解によれば、聖預言者がサオルの洞窟からメディナに向かって出発した時のことであります。いずれにせよ、これら両方の言及があります。しかし、ブハリの中でハズラト・アイシャによって説明された移住の旅の詳細によれば、この伝説の継続性は、これがハズラト・アブバカルの家から出発した時の事件であるという印象を与えます。ですから、ブハリの伝説を優先するのがより適切であろう。なぜならば、まず第一に、ソウルの洞窟での滞在がそのように秘密にされていたので、ハズラト・アスマーがそこに食事を持っていくことは疑いをもたらすことができます。さらに、ハズラト・アブドゥッラー・ビン・アブバカルとハズラト・アミル・ビン・フォヘラの両方の男性が毎日密かに訪問していたので、その場合、一人の女性が行くことは安全と予防の要件と矛盾しているようです。とにかく、家の中でネタークで食事を進む事件においても、ハズラト・アスマーの献身さと計り知れない愛が反映されています。つまりその時、食事を進むために他のものを探すのに時間を無駄にしなかった。洞窟の場合は、そこには何もなかったので、洞窟での事件だと言えますが、家の中でもこの事件が起こった可能性があります。つまり、すぐに何も見つからず、そして時間が無駄になることを恐れて、自分の腰巻きをほどいて、食事を進み、そして聖預言者を見送ったのです。したがって、ブハリでの伝説に従えば、食事を進んだ事件がサオルの洞窟からメディナに向かって旅を始めた時ではなく、ハズラト・アブバカルの家から出発する時のことである意見がより正確であるようです。いずれにせよ、アッラーは最もよく知りたまう。ハズラト・アスマーは語ります。聖預言者とハズラト・アブバカルが移住するために出発した時、ハズラト・アブバカルは5000か6000ディルハムであった自分のすべての富を一緒に持ちました。彼女は述べます。私たちの祖父のアブ
カハファは私たちに来ました。その時彼は視力を失っていました。彼はこう言いました。神に誓って言います。私は彼、つまりハズラト・アブバカルが自分自身と同時に自分の富によってもあなたたちを困らせていったのだと、ハズラト・アスマーは語ります。そこで私はこう答えました。いいえ、おじいさんよ。決してそうではありません。彼は私たちのために多くの富を残していったのだと。彼女は語ります。私はいくつかの石を取り、父が自分の富を置いていた明かり窓にそれらを置いて布で覆った。そして私は自分の祖父の手を握って、おじいさん、この富に手を触れてみてくださいと言いました。したがって彼はそれに手を触れて、彼があなたたちのためにそれほどのものを残していったならば、何の問題もなく彼が良いことをしたのだと言いました。ハズラト・アスマーは語ります。神に誓って言います。ハズラト・アブバカルが私たちのために何も残さずに言ったが、私はただその老人を安心させたかったのだと。ハズラト・ミルザ・バシール・エマドさんはソウルの洞窟からの出発に言及しながら次のように述べています。ソウルの洞窟から出た後、一部の伝説によれば彼はアルカスワと呼ばれていたラクダに乗りました。そして別の箇所でハズラト・アブバカルと彼の使用人のアミル・ビン・フォヘラが乗ったと述べられています。乗った時に彼は最後にメッカを見て悲しみに満ちた言葉でこう言いました。ああ、メッカの町よ。私にとってあなたが他のどの場所よりも大切ですが、あなたの人々は私がここに滞在するのを許さないのだと。その時ハズラト・アブバカルはこれらの人々が自分の預言者を追放したので、今彼らはきっと滅びるだろうと言いました。ハズラト・ムスレーマウドは次のように述べています。同じ洞窟で2日間待った後、すでに決まっていた提案に従って夜に乗り物が洞窟の近くに届けられ、そして聖預言者ムハンマドと彼の仲間が2頭の迅速なラクダに乗って出発しました。1頭のラクダに聖預言者と道を案内する人が乗りました。彼ら2人が同じ乗り物に乗っていたことも一つの伝説で述べられています。別の箇所では3頭のラクダがあったと述べられています。いずれにせよ2番目のラクダにハズラト・アブバカルと彼の使用人のアミル・ビン・フォヘラが乗った。メディナに向かって出発する前に聖預言者はメッカの方に顔を向けた。そして彼が生まれ、彼が出現し、そして聖なるイスマエルの時代から彼の先祖が住んできたその神聖なる町を最後に見て、彼は悲しそうにその町に向かってこう言いました。ああ、メッカの集落よ。私にとってあなたが他のどの場所よりも大切ですが、あなたの人々は私がここに住むのを許さないのだと。その時、ハズラト・アブバカルは非常に残念がってこう言いました。これらの人々が自分の預言者を追放したので、今彼らはきっと滅びるだろうと。別の伝説によれば、ジョファという場所に着いた時、ジョファはメッカから約82マイルの距離です。その時、次の説が掲示されました。インナッラジファラザアライカルコラーナ、ララードカイラマー。すなわち、確かに、コランをあなたに義務付けたもうたお方は、必ずあなたを帰るべきところに帰らせるだろう。旅は一晩中続き、したがって正午になると、キャラバンが休息のため、ある岩の陰で立ち止まりました。ハズラト・アブバカルは不死道を用意して、聖預言者にお休みになるように頼んだので、聖預言者は横になりました。それからハズラト・アブバカルは追跡者の誰かが来ているかどうかを確認するために出かけました。そのうちに一人の羊飼いも日陰を求めてこちらに出てきました。ハズラト・アブバカルは言います。私はその少年に、あなたは誰の奴隷ですかと尋ねた。彼はクレーシュのああいう人のだと答えた。彼がその人の名前を言ったので、私はその人を認識しました。私は、あなたのヤギにはミルクが少しありますかと尋ねた。彼は、はいと答えた。私は、あなたが私たちのために少し搾乳してくれますかと尋ねました。彼は、はいと答えた。したがって私は彼に搾乳するように言った。彼は自分のヤギの一匹の足を自分のふくらはぎと太ももの間に握った。そこで私は彼に最初に乳房を徹底的に掃除してくださいと言いました。それから自分の監督のもとで容器にミルクを入れてもらい、ミルクの熱を減らすためにそれに水を
加え、そして聖預言者にミルクを提供しました。一部の伝説によれば、ハズラット・アブバカルがミルクを持ってきたとき、聖預言者はまだ眠っていました。ハズラット・アブバカルは聖なる彼のくつろぎに邪魔することが適切ではないと思ったので、彼が起きるまで待ち始め、そして起きたときにミルクを勧めながら、聖なる預言者よ、どうぞお飲みくださいと申し上げました。ハズラット・アブバカルは言います。聖なる彼がたくさんのミルクを飲んだので、私は満足しました。それから私は聖なる預言者よ、出発の時間になっていると言いました。彼は、はい、そうだと答えた。それとも別の伝説によれば、聖預言者が、さて、また旅を始めましょうと言いました。はい、私のマスターよと申し上げられた。したがって、旅は再び始まった。サラカビン・マリクによって追いかけられた事件は次の通りです。メディナへのこの旅は、オレカズのような専門家のルート案内者の監督の下で、湾岸集落の道を通して始められた。それはメディナへの一般的な道と違ったルートでした。メッカとその周辺の集落で100頭のラクダの報酬が一般的に発表されていて、多くの人がこの貴重な報酬を手に入れたいと思っていました。ソラカ・ビン・マリクは次のように語ります。彼が後ほどイスラム教徒になったので、イスラム教を受け入れた後、彼自身がこの事件を語ったのです。つまり、不信者であるクレーシュの死者が私たちのところにやってきました。彼らは聖預言者とハズラット・アブバカルの両方を殺すか、彼らを生きたまま逮捕する人のために報酬を決定していたのです。ソラカは言います。私は自分の民であるバヌ・ムドリッジ族のある集会に座っていたとき、ある人が彼らの正面から来て、私たちのそばに立ち止まりました。そして私たちが座っていました。彼はこう言いました。ソラカよ、私は海岸の方にいくつかの影を見たのだ。または3人のキャラバンが行っているのを見たと言いました。そして私はおそらくそれがモハンマドであると思っていると、ソラカビン・マリクは言います。私はそれがモハンマドのキャラバンであるに違いないと確信しましたが、私は他の誰かとこの報酬を共有したくなかったので、私はすぐにその機会を利用して教えてくれたその人に静かにするように目配せをしました。そして私自身はこう言いました。いえいえ、それはモハンマドのキャラバンではなく、むしろあなたが言及した人々は、先ほど私たちの前を通り過ぎたものであり、彼らはああいう部族の人々で自分の失われたラクダを探しに行っているのだと。誰かに疑われることがないように、私はしばらくその集会に滞在した後、自分の一人のメイドに私のああいう迅速な馬を連れて、家の裏のああいうところで私を待つように言いました。そしてしばらく待ってから、私自身もそこに着きました。彼は語ります。私は占いをかけてみたが、それはこの旅を反対していた。しかし私はそれを気にせず、馬を駆り立てて迅速に去っていき、そして自分がモハンマドのキャラバンであると思ったキャラバンを急速に追いかけ始めました。ソラカは語ります。次から次へ道を走りながら、私はすぐにそのキャラバンの近くに着いた。もう少しの距離だったが、私の馬が異常につまずき、私はその上から落ちてしまった。それから私は再び立ち上がり、占いをかけてみたが、それは再び私の意図に反していた。しかし私は自分が聖なるモハンマドを連れ戻して、100頭のラクダの報酬を受け取りたかったので、私はもう一度立ち上がって馬に乗った。今度、私は非常に近くになっており、彼らがモハンマドとアブバカルであることを認識しただけでなく、むしろモハンマドサララルサラムが何かを唱えているのも聞こえていました。そのうちに私の馬が非常にひどくつまずき、その足が砂の中に突き込まれ、私がその上から落ちました。それからまた私は馬を叱責し立ち上がった。つまり避難しながら立ち上がった。馬は土の中から自分の足を引き出すことができなかった。結局それがまっすぐに立ち上がった時、その両足によって土が飛び上がって煙のように空中に広がった。つまり非常に深く突き込まれていたので、足を土や砂から引き出した時、埃が飛び上がった。彼は言います。そこで私はもう
一度矢によって占いを引いてみれば、私が望まないことが出てきた。私はそこから安全の声をかけ、私によってあなたたちが傷つけられることが何もないと言いました。そこで聖預言者はハズラト・アブバカルに向かって、彼が何を望んでいるかを尋ねるように言いました。彼は、私は空かであり、あなたたちと話したいことがあると答えた。したがって彼らは止まった。空かは次のように教えました。メカの人々があなたたちを生きたままであれ、死んだままであれ、捕まえることに対して100頭のラクダの報酬を決定したので、その誘惑に負けて私はあなたたちを追いかけてきたのですが、私に起こったことから私は自分が追跡しているのが正当ではないと確信していると。彼は聖預言者に旅のための供給なども勧めたが、聖なる彼はそれを受け入れず、私たちについて誰にも知らせないでくださいだけを言いました。彼はそれを約束し、そして同時にこう言いました。あなたがいつか王国を手に入れると私は確信しているので、その時私があなたのもとに行ったならば、私が尊重に扱われることの約束を私のために書いてくださいと。一部の伝説によれば彼は保護が保障されるように書くことを要求したので、聖預言者の命令によってハズラト・アブバカルが、そして別の伝説によればアミル・ビン・フォヘラがそれを書いてあげた。そして彼はその書物を持って帰りました。この言及はまだ次回にも続きます。インシャッラ。明日から新年も始まります。神があらゆる方法でジャマート全体の人々のために来たる年を祝福し、あらゆる悪からジャマートを守り、ジャマートに対する敵のあらゆる陰謀を破滅させてくれますように。私たちは神によってハズラト・マシーヘマウドになされた約束が私たちの生涯においても大いに成就されるのを見ることができ、神が私たちにもそのような光景を示してくれますように。したがってたくさん祈っていてください。祈りによって新年を迎え、タハジャド礼拝のため特に手配してください。一部のモスクで手配されていますが、手配されていないところにも手配するべきです。外周でタハジャド礼拝が行われていない場合、家の中で個人的に必ずタハジャド礼拝を捧げたり祈ったりするべきです。まず第一に、それが恒久的な習慣であるべきですが、明日からまたは今夜からそれを行い始めた後、それが恒久的に生活の一部となるように努めてください。神はみんながそれを遵守するのを助けますように。ダルードシリフとイステグファーに加えて、次の祈りもよく唱えていてください。ラッバナラトジフコルバナバダイズハデタナワハブラナミラドンカラマインナカアンタルワハブ。すなわち私たちの主よ、私たちを導いた後、私たちの心を邪悪にさせないでください。そして私たちにあなたの身元から慈悲を授けたまえ、確かにあなたは素晴らしい重要者である。そしてまた次の祈りも暗唱していてください。ラッバナクフィルラナゾヌバナワイスラファナフィアムレナワサビットアクダマナワンソルナアラルカウミルカフェリン。すなわち私たちの主よ、私たちのもろもろの罪並びに私たちの事柄における私たちの過失を許したまえ、そして私たちの足元を堅固にさせ、不信心なる民に対して私たちを助けたまえ、神はすべてのアハマディがこれを行うのを助けますように。今、私は金曜礼拝の後、いくつかのジャナザ・ガイブ礼拝も指導するので、それらにも言及したいと思います。最初の言及は、マリク・ファルーク・アハマド・コーカーさんについてです。彼はモルタン地区のアミールを務めたことがあります。彼は12月18日に80歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジウ。彼の父親であるマリク・ウマル・アリ・コーカーさんは、モルタンの首長と呼ばれていました。そして母親のサイヤダ・ヌスラット・ジャハン・ベガムさんは、サイヤダ・ベガムという名前で知られていました。彼女はハズラト・ミール・モハンマド・イスハークさんの娘でした。ハズラト・マリク・ウマル・アリさんは若い頃にアハマディアを受け入れ、彼はハズラト・カリファ・サニの時代にカディアンにいて忠誠の誓いを立てる名誉を受けました。彼、つまりマリク・ウマル・アリさんは早死にしました。その時、マリク・ファルーク・アマドさんは20歳か22歳でほとんど若かった。マリクさんは農業に加えてカラチでいくつかのビジネスを持っていました。彼はそれをとても上手に運営し、そして彼は母親が2人いました。並びに兄弟を養育しました。マリク・ファルーク・コーカーさんは長い間、ムルタンの地区のホダムル・アハマディアの会長を務め、その後、ムルタン地域の会長として奉仕していました。
した。1980年から85年までモルタン地区のアミールを務めることができました。その間に彼はモルタン市のアミールとしても奉仕していました。彼は1968年にハズラト・ミルザ・アジーズ・アヘマドさんの娘のドルダナさんと結婚しました。ハズラト・カリファトル・マシー・サリスがニカーを発表しました。神は彼に息子1人と娘5人を授けました。彼の妻は述べます。彼は非常に愛する人であり、気を使う人でした。些細なことにも気を使っていました。定期的にタハジャド礼拝を捧げ、そして毎日私をもタハジャド礼拝のために起こしていました。亡くなった夜にもナファル及び礼拝を捧げた後寝ました。いつもウドゥの状態であるように努めていました。彼女は述べます。彼がまだアミール・ジャマートにならなかった時でさえ、誰かのアハマディの問題が提示された場合、そしてどの時間に提示されたとしても、彼はすぐに世話をする準備ができていました。彼女は述べます。そしてアミール・ジャマートになった後、彼はどんなゲストもいつでも来ることができるので、常に食事やお茶などの準備ができているように私に命令したのです。彼女は言います。私の家にゲストがいなくなったり、誰かが永久に滞在していなかったりしたことを私は覚えていません。時々村人たちを家で滞在させていました。家がほとんどオフィスのようになっていました。非常に寛大な心を持ち、心から愛する人でした。非アハマディアである親戚のすべて、むしろすべてのコーカル家族が彼を非常に尊敬し、愛していました。彼は常に彼らを親切に扱っていました。神の恩寵により、聖クランの暗唱がとても上手でした。彼女は言います。私が暗唱していたとき、彼は聖クランを見ないで、私の暗唱の間違いを正していました。彼の息子のタラハは述べます。彼は自分の両方の母親にもとても気を使っていて、分け隔てることは決してありませんでした。自分のすべての姉妹と兄弟の結婚を自分で手配しました。彼の家は彼の心のように誰にでも、特にジャマートの障害奉仕者たちのために常に開かれていました。彼はマリのヘラガリで一つの家を持っていて、私がこの家をジャマートのために建てたのだと言っていました。誰にも断ったことがなく、そこに行って泊まりたい人は誰でも泊まることができました。1984年の聖霊の後、試練の期間中、神の恩寵によって自分の勇気ある性格でムルタン地区と町のすべての仲間たちを常に励まし、弱体化したことは決してありませんでした。ハズラト・カリファトル・マシー・アル・ラベの移住の旅にも、彼は神の恩寵によってハズールのキャラバンに含まれる名誉を受け、ある機会にキャラバンをリードしたこともありました。つまり彼が正確な道を案内しました。彼の息子は述べます。お父さんがアミールを務めていた間に、私たちの家が家よりもオフィスになっており、とても賑やかでした。農業の仕事を弟に任せて、自分のすべての時間を宗教のために捧げていました。誰でも遠慮なく訪問することができた。彼は非常にシンプルな性格を持っていました。ヒアハマディアである親戚を経済的にも支援していました。彼のジャナザ式に来た私たちの一部の親戚は泣きながら、今日私たちが放浪者になったと言っていました。なぜならば、彼が彼らを助けていたからです。彼は述べます。いつも私たちに礼拝、特にファジャルの礼拝を促していた。彼の下の娘は述べます。お父さんのアッラーへの依存が私たちにとって模範的でした。彼はあらゆる種類の時代を見ており、若い頃にみなしごになり、苦難であれ、安易であれ、あらゆる種類の状況を経験したが、お父さんが明らかに神への依存を示したことを私は幼い時から見てきたのです。彼は神自身が私のすべての仕事を果たしてくれると常に言っていました。彼女は述べます。お父さんはヒラファットを非常に愛し、ヒラファットに言及するときは泣き出していたのです。彼はある試練を被ったこともありますが、彼は大きな忍耐と祈りによってそれに耐えたのです。彼の腹違いの弟であるマリク・タリク・アリ・コカルさんは述べます。私の父親が亡くなった時、私は9歳でした。そして私のこの兄のマリク・ファルークさんは22歳の若い者でした。しかし彼は父親のように私たちを扱い、そして一生私に父親の欠如を感じさせたことは決してありませんでした。そしてまた彼は述べます。彼は非アハマディアである親戚にとって特別な威厳を持ち、彼らに非常に気を使っていました。多くのアハマディの家族を扶養して
言いました。多くの子供たちを教育させ、就職させた。そしてまた述べます。私の兄は困っているすべての人に貸し出し、返済を要求したことは決してありませんでした。いつも善なる貸し付けであるという意図を持って与えていました。多くの信参者たちは、私たちがアハマディアになった後、マリク・ファルーク・アハマド・コーカルさんは自分の家族のように私たちを扱い、私たちのニーズに対応してくれたと言っています。80歳になっていたので、彼は過去2年から自分の財産のチャンダの部分の支払いを心配していました。ほとんどの財産部分の支払いをしておいたが、少し未払いのものもありました。神は彼の子供たちが残されたものも支払うのを助けますように。彼の姉妹のタヘラは述べます。彼女も腹違いの姉妹です。私の兄は親切な父親のように私を扱っていました。彼の最大の美徳は、彼が本当の兄弟と異母兄弟を決して区別しなかったということです。すべての兄弟を同等に扱い、両方の母親も同等に扱っていました。私たちの母親が別々であることを私たちに決して気づかせなかった。そしてまた彼女は述べます。彼は本当に私にとって父親の立場であり、一人の父親が自分の娘の悲しみと喜びの時に役立つことと同様に、彼は私を扱っていました。それから彼の娘のナムデ・セヘルは述べます。お父さんの生涯で際立っていて、しばしば頭に浮かぶことがいくつかあります。何よりも、それは彼のおもてなしと人々との愛に満ちた関係についてです。また、彼女は述べます。おもてなしは、家で食事ができていたとき、ゲストが来ると、家族が食事に座っているのに、同じ食べ物がゲストに出され、そして家族は卵をフライして食べたというものでした。そしてまた述べます。多くの間違いは人生において人間によってなされます。時々浮き沈みがついています。そしてそのような理由で彼は一部の試練も経験しましたが、彼は当時のカリフが間違った判断を下したと私たちに思わせるようなどんなこともヒラファトについて決して言わなかった。私たちの家では金曜説教を聴取するためおよびジャマートとの関係を遵守するために特に気が使われていました。神は彼を許しと憐れみで扱い、彼の子供たちに忍耐と勇気を与え、そして善行において進歩することを助けてくださいますように。次の言及はインドネシア人であるラハマトラさんについてです。彼は66歳で亡くなりました。インナリラヘワインナイラヘラジュン。彼は東ジャワで生まれました。1980年にインドネシアのジャマートの元主任宣教師のサユティ・アジーズ・アマツさんを通して、彼は忠誠の誓いを立て、ジャマートに参加しました。1993年にワシヤット制度に関与しました。自分の島でそこでのケラング・ネットカーというジャマートで奉仕することができました。生存者に妻のほか子供3人と孫6人が含まれています。彼の妻は述べます。個人は自分が群衆の中に列の間に立っているのを夢で見ました。彼は夢の中で自分がどの列に並ぶべきかを誰かに尋ねました。誰かが一人の神聖な人がいた列を指さしました。個人はその神聖な人を認識しなかった。しばらくして彼は自分が夢の中で見たその神聖な人がハズラト・マシヘ・マウッであったことを知りました。そういう理由で個人はジャマートの真実さを認め、その後忠誠の誓いも立てました。彼の娘は述べます。個人は忠誠の誓いを立てた後、地元のジャマートに加えて地元のマジリス・アンサルラにも奉仕していました。ジャマートが反対者たちによって攻撃されたり脅迫されたりしていたが、個人は非常に大胆にジャマートの方から擁護していました。非常に寛大でした。誰かがローンを求めたりローンを組んだりするようになった時、彼はいつもその人を助けていました。彼の3番目の娘は彼がヒラファトを非常に愛し、とても従順な人だったと述べています。インドネシアのアミールであるアブドゥル・バセットさんは述べます。彼はヒラファトおよびジャマートを非常に愛していた。彼は述べます。西ジャワのある町のジャマートでは反対者たちが何度も私たちのモスクを攻撃し、地方政府にジャマートの活動を禁止するように要求しました。その時、ラハマトラさんは反対者たちおよび地方政府に非常に大胆に直面し、彼らの非難に応えていました。そして個人が努力したため、そこは今でもジャマートが存在しており、どんな制限もつけられていません。神は彼
彼を許しと憐れみで扱い、彼の子供たちもまた彼の善行を続けられるのを助けてくださいますように。次の言及はヤリプラカシミールのアルハジ・アブドゥルハミー・タークさんについてです。彼は12月24日に94歳で亡くなりました。インナリッラヒワインナイレヘラジウン。神の恩寵によりワシヤツ制度に関与していました。この地域の初期のアハマディたちの一人であるムハンマド・アクラム・タークさんの息子でした。個人は非常に善良で親切な性質で人気のある人で真面目で静かな長老でした。長い間ジャマートに仕えることができた。ジャムーカシミール州のアミールに加えて地区のアミール及びナジム・アンサルラとして奉仕することができました。地元のジャマートで地元の役職を務めていました。長年にわたってインドのアンジャマン・タハリケ・ジャディードの独立したメンバー及び会員を務めていた。彼が州のアミールを務めていた時、1987年にカシミール渓谷にジャマートの5つの学校を設立したこともあります。彼は多くのモスクとミッションハウスの建設のために非常に勤勉に働きました。彼は若者たちの知性的能力を強調し、高めるために最善を尽くしており、この仕事のために常に最前線にいました。彼はヤリプラ地域で自分の社会的奉仕のために非常に尊敬されていました。神は彼を許しと憐れみで扱い、彼の子孫をも善良かつ誠実な人々にし、奉仕し続けるのをالحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر